回の動画は、共同探検21、最初から知ってた方がいい、7つのことです。まずはじめは、共同探検21の報酬です。今回は、ヘルメット以外のアーマー類、ポスター、コロッサスジオペイのパーツです。なぜヘルメットがないのか疑問ですけど、コロッサスのパーツは、ちょっとかっこいいですね。まだアンロックされているパーツは、どうやって入手するかは不明ですが、集めるのが楽しみです。2つ目、共同探検に持っていくアイテムですが、結論から言うと、何も必要ありませんでした。最初から最後まで、同じ惑星内で活動していたからです。9割は、コロッサスジオペイに乗っていたと言っても、過言ではないです。共同探検が終わると、宇宙船に乗ってスペースアノマリーに向かいます。スペースアノマリーに行くのは、それだけのためでした。終盤で、修理したつもりのない宇宙船を、呼び寄せることができましたが、あれはバグだったのかな。序盤では、確実にいつものように壊れていました。3つ目は、難易度変更です。設定から難易度を下げることが可能ですので、早くクリアしたい人は下げるべきでしょう。下げれる項目は少ないですが、簡単な方がいいですよね。4つ目は、序盤の素材生成です。今回は、惑星から出ることもないので、その惑星で全ての素材を集める必要があります。マルチツールのグラビティのコイルは、グラビティのボール、有色金属、電磁共鳴装置です。有色金属は、エメリル鉱脈を生成。電磁共鳴装置は、ジカフェライトとイオン化コバルトです。ジカフェライトは、フェライト G、ピュアフェライトと順に生成します。イオン化コバルトは、酸素とコバルトでイオン化コバルトとなり、さらに酸素とイオン化コバルトを生成すると、酸素の分だけ増えていきます。鋼鉄鉱を生成すると、フェライト陣になります。コロッサスを作るのに、パラフィンがいります。パラフィンは、フェライト陣と黄鉄鉱を生成するとできます。コロッサスを作ってしまえば、すべてをなぎ倒しながら進むと同時に、素材も入手するので、後々、素材に困ることはなくなるでしょう。5つ目は、3つの廃棄物とその処理方法です。3つの廃棄物とは、爆発性、放射性、有毒性の3つのことを言います。フェーズ後に、各廃棄物を個別に処理するミッションがあります。爆発性は赤、放射性は黄色、有毒性は緑です。廃棄物は3色に分かれ、よく見たらマークも3種類あります。同じマークの処理機に投入したら、ミッションは達成されます。最初は全くわからないので、適当に投入しがちですが、3種類を集めるのも、なかなか骨が折れる作業なので、気をつけて投入してください。6つ目は、廃棄物の山と廃棄物処理施設です。廃棄物の山は、ランデブーポイントで、廃棄物処理施設は、文字通り、処理施設です。廃棄物処理施設は、はじめに行きます。ミッションはチェックポイントの各ランデブーへ行き、ロードトリップの廃棄物処理施設に戻ります。廃棄物処理施設は、実は何箇所もありますが、コロッサスで検索したら、最初の場所が表示されます。偶然、別の場所を見つけても、そこで処理しても問題はありませんでした。ミッションでは、5つだけ、廃棄物のコロッサスの荷台に乗せて、戻るように促されます。しかし、できるならば、あるもの全部積んで戻ってください。フェーズ5まで行くと、コロッサスでスキャンしても、1箇所の同じ廃棄物の山しか、検索されません。先に紹介した、3種類の廃棄物を集めるのは、個人的にはかなり大変でした。3種類まとめて集まっているのは、廃棄物の山しかありません。個別に集めるのは、大変です。流れとしては、廃棄物の山で、できるだけ多く積み込み、廃棄物処理施設で個別に、爆発性、放射性、毒性と分けて処理します。誤ってプラント制御パネルで操作すると全て換金され、消滅するので気をつけてください。
7つ目は、フェーズ3の道路標識です。これはマーカーを6箇所記録します。マーカーとはセーブポイントです。各廃棄物の山に、このマーカーがあるので、マーカーでセーブをしてください。1箇所は自力で見つける必要があります。先にも述べましたが、フェーズ5まで行くと廃棄物の山は1箇所しか表示されないので、これを後から探すのも大変です。今回の共同探検は、コロッサス城邸がメインで当初は、大丈夫かと思ってましたが、ただ運ぶだけなのに、意外と面白くて、夢中でコロッサス城邸を運転していました。惑星から出ない共同探検もなかなかありですね。普段乗りは絶対にない、コロッサス城邸。この共同探検、面白かったです。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。